こんにちは、平石彩子です。北国からは雪の便りが届き始める今日この頃ですが、皆さんいかがお過ごしでしょうか。さて、三鷹市の市政の動きをお伝えするみるみる三鷹。今回は三鷹市内の主要商店600店舗で使える三鷹紫商品券の発行についてご紹介します。また10月13日に開催された三鷹スポーツフェスティバルの話題も合わせてご紹介します。清原市長の一言コーナーともども、どうぞ最後までごゆっくりとご覧ください。それではまずはじめに三鷹紫商品券についてご紹介しましょう。三鷹市内の商店を対象にしたこの商品券は、三鷹商工会と三鷹市商店会連合会が市の助成を受け共同事業として発行するもので、有効期間はこの11月25日から来年の1月末日までで、発行総額は1億1000万円の予定です。商品券は市内の商店およそ600店で使え、 10% のプレミアム付きであることも話題の一つです。本日は生活経済課の柿花主査に、その概要や狙いなどについていろいろとお話を伺っていきたいと思います。どうぞよろしくお願いいたします。よろしくお願いします。市内の主要商店で使える商品券が11月25日から発行されるとのことですが、はい、まずはそのアウトラインについて教えていただけますでしょうか。はい、こちら今回発売する商品券は三鷹紫商品券といいます。1000円券が11枚綴りで1冊、1万円でご購入いただけます。1万円で1万1000のお買い物ができる、10% のプレミアム付きということで、大変お得な商品券という形になっております。こちらの商品券は現金と同じように使えまして、例えば800円のものをお買い物をなさったときに、1000円券を出しますと200円のお釣りがもらえるということになっております。ちなみに、プレミア分につきましては三鷹市の方で助成をさせていただいております。こちらの商品券なんですが、店頭に三鷹紫商品券取扱店のポスターが掲示してある市内約600もの商店でご活用いただけます。有効期間は年末年始のお買い物シーズンのことを考慮いたしまして、11月の25日から来年の1月31日まで、発売日は11月の25日から12月の1日までを予定しております。ご購入する場所なんですが、市内約30カ所の商店で、商店などで、発売をさせていただきます。目印として、上りが立っておりますので、そちらを目印にしていただいて、ご購入いただけるといいかと思います。また今回はですね、小売店だけではなく、公務店や、大型店、それからタクシー等でもご活用いただけるようになっておりますので、皆様ぜひご活用いただきたいと思います。はい、ありがとうございました。 10% 分お得ということで、はい、ちょっと心を動かされる方も多いのではないかと思いますが、はい、三鷹市が支援する狙いはどんなところにあるのでしょうか。はい、三鷹市が支援する狙いといたしましては、もちろん三鷹市内の商業活性化ということになります。市民の皆様にぜひ市内の商店でお買い物をしていただき、そしてご自分の身近にですね、こんなにいいお店があったのかというようなことをぜひ発見をしていただきたいということで実施しております。今全国的に特定の繁華街の商店街以外は大変苦しい状況に陥っております。三鷹市ではですね、平成19年3月に条例を制定いたしまして、商店街の活性化とまちづくりを一体的に推進する、そういう体制を整えております。今回の事業もこれに基づいて、実施されるわけですが、三鷹市の商業振興の起爆剤になればと期待しております。はい、はい、なるほど。私たち市民が商品券を使うことで三鷹の商業を応援できるということになるわけですね。はい、その通りです。また昨今の物価高騰の折、市民の皆様の生活向上のためにも寄与できる事業であると考えております。この事業は三鷹市商工会さんと三鷹市商店会連合会さんが
業種の壁を越えてですね、がっちりとタッグを組み、市民の皆様に、とてもいい事業を提供したいということで、熱心に協議を進め準備を進めてきていただいております。三鷹市では初めての試みとなりますので、多方面から、いろんな注目を浴びております。少しお話は戻りますが、日常の買い物についてですね、商店街で身近に商店街があるということは大変重要なことであると三鷹市では考えております。遠くまでわざわざ買い物に行くというのは大変不自然ですし、特にお車の運転できない高齢者の方などには大変不便な状況という形になります。また近所に商店街があるというのは、ご近所の方とご挨拶を交わしたり、それからお店の方と仲良くなったり、大切な交流の場でもあります。商店街というのは地域のコミュニティの大切な役割を担っていると三鷹市では考えています。また防犯や防災、それからお年寄りや子どもたちのですね、日常の拠り所としても商店街というのはとても重要な場であると考えております。今回の三鷹紫商品券はこのことを市と市民と商店が一緒に考えていく、そういうきっかけになればと思っております。なるほど、よくわかりました。その町に暮らす人たちの営みを支えるお店があってこそ本当の意味での町なんですね。はい、本日はどうもありがとうございました。はい、ありがとうございました。三鷹紫商品券は三鷹の町を愛する気持ちの証明書といった感じですね。発売は11月25日から。皆さんぜひお求めください。詳しいお問い合わせは生活経済課へどうぞ。それでは続いて、体育の日の10月13日に三鷹市役所一帯で賑やかに開かれた三鷹スポーツフェスティバルの模様をご覧いただきましょう。スポーツの秋竹縄の10月13日、体育の日。今年も恒例の三鷹スポーツフェスティバルが盛大に開催されました。素晴らしいスポーツフェスティバル日和の青空が広がっています。卓球やサッカー、ゲートボールなどおなじみの種目から、インディアカやグラウンドゴルフなどのニュースポーツ、さらにはスポーツゲームまで2会場に分かれ、多彩なプログラムが用意され、たくさんの市民が秋晴れの一日、気持ちの良い汗を流しました。メイン会場の市役所の中庭には特設ステージが作られ、市内のスポーツサークルなどによるデモ競技が大人気。一輪車、飛び箱、FC 東京のアトラクション、それぞれにスポーツの楽しさと魅力を存分にアピールしました。
技を磨き勝敗を競い合うのもスポーツの醍醐味なら、自分の体力に合わせ楽しみながら健康づくりができるのもスポーツのもう一つの魅力です。絶好のスポーツシーズンのこの時期、皆さんはどんなスポーツライフをエンジョイしていますか？思いっきり飛んだり跳ねたり、みんな本当に楽しそうでしたね。それでは最後におなじみ清原市長の一言コーナーをご覧いただきましょう。皆様こんにちは、三鷹市長の清原恵子です。聞く香る秋となりました。さて、 JR 三鷹駅南口のデッキを玉川上水に向かって歩きますと、三鷹駅前市政窓口があります。その建物の3階にキャンパスを持っているのが三鷹ネットワーク大学です。この三鷹ネットワーク大学は平成17年10月に開設し、おかげさまで3年経ちました。この間、まず第一に教育学習機能、第二に研究開発機能、そして第三に窓口ネットワーク機能を果たしながら、それぞれの大学研究機関の力を集めて市民の皆様に開かれた大学の運営をしてまいりました。三鷹市にありますアジア・アフリカ文化財団、国際キリスト教大学、教林大学、そしてルーテル学院大学、日照簿記福祉専門学校、また国立天文台など15の大学研究機関と三鷹市が NPO 法人三鷹ネットワーク大学推進機構を作って運営をしています。各大学の優れた講座を展開したり、あるいは国立天文台はアストロノミーパブを開いてくださったり、さらには市民の皆様と一緒に共同の取り組みを進めていくために、太宰治について、あるいは山本雄三についてそれぞれ詳しく学び、ガイドもできるボランティア人材の育成も進めています。また内閣府や経済産業省、東京都からもそれぞれ活動には補助金等がいただけて、例えばコミュニティスクールを運営する優れたコーディネーター人材を養成する講座などにも東京都の委託事業としてさまざまな活動が展開されています。学問の秋、皆様にとりまして三鷹ネットワーク大学の講座や、あるいは連続して行われている活動、さらには研究開発の取り組みが大きな力になれば幸いです。どうぞ皆様、三鷹ネットワーク大学の取り組みに注目していただき、活用していただければ幸いです。ネットワーク大学でもまたお目にかかります。いかがでしたでしょうか。今回のみるみる三鷹、11月に入りさすがに薄着では肌寒く感じられるようになりました。11月のことを雪待ち月、あるいは霜の月と書いて霜月などとも呼ぶそうですが、東京でも木々が赤や黄色に色づき始め、季節はゆっくりと秋から冬への今日この頃ですね。それではまた次回をどうぞお楽しみに。